さあ皆さん始まりました。11月の22日、今が16時2分ですね。いつも通りマーケットの分析やるんだけど、今日日経平均100円ぐらい上がってるんだよね。で、全体的にまあ8割方ね、銘柄上がってるかなっていう状況の中で、僕もさ、持ってるやつ上がってるから資産増えて嬉しい状況なんだけども、昨晩米国株下がってるんですよ。特に半導体株数 1.9% 下落。これは NVIDIA の決算控えてたからっていうところもあるんだけども、時間外でね、NVIDIA 下がったりしてるんですよね。で、ドル円、為替もまた148円の90銭台まで上がってきてるし、日経平均に関しては例のあの抵抗ラインにね、ぶつかって、今重要局面を迎えています。なので、現状のマーケットの状況のアップデート、いつも通り徹底的にやっていきたいと思うんだけども、で、僕に関して言うと、ちなみに2013年から7年間証券会社に勤めてましたと、で最終本店まで行っていて、ボーナス狙ってね、毎年社長賞取ったり、実務経験はしっかりと積んできているので、そこあたりを踏まえた上で、これからの話よかったら参考にしてみてください。皆さんよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。あとメンバーシップでテクニカル分析の勉強会もやっているので、今以上に理論武装を進めたいっていう方がいたら、検討してみてください。というわけで、やっていこうかね、日経平均の分析ね。97円高だね。まあ上がってくれてありがとうって感じですよ。あの僕の持ってる銘柄もね、8割方、9割方上がってくれて、資産のところも上がってるし、米国株も昨日上がったんで、僕の持ってるやつは。まあ良かったなっていう形ではあるんだけど、ここのラインがね、意識されてるんですよね、まだね。PR15 倍の時の日経平均の理論値、33,851 円。これが今ちょうど意識されてるような形なんですよ。で、値動きの予想に関しては前からこういった動きになるかもしれないねっていうのを話していて、4番から5番、要は12月相場はちょっと弱含む動きになるんじゃないかなっていうふうに思ってるんだけど、なんでかっていうとマーケットで信用の改ざんが激増してるからですね。増えてるからですね。ただ、ここの段、ゴールデンクロス形成かな？断続的な。それが入った時に、教科書通りに 上向き方向に上昇圧力が入ってくるのかどうかってところがすごい気になるかな。いや、この黄色のラインが25日移動平均線ラインですね。で、この青のラインが50日。水色75日。100日移動平均線、この黄色が。25日が断続的にこれら3つのラインとゴールデンクロスをどんどんどんって形成するわけですよ。で、移動平均線っていうのは、最も投資家の中で使われているテクニカルなんで、やっぱしね、それが断続的に上昇トレンドが入ってくるってなってくると、通常だったら上に行きやすいんだよね。で、ストキャスティクスはちなみに過熱気味のラインタッチしていて、RSI に関しては下での抵抗ラインを意識っていう状況かな。これは変わってない。で、MACD に関してはまだ切り上がってるから、ゴールデンクロス形成してるから上昇トレンドを形成してるんですよ。で、アメリカの動きとか見て、まあ、昨晩下がってるんだけど、まだ日経平均が急落するようなサインは出てないんですよね。11月いっぱいまでは持つと思うんですよ。おそらく、なんだかんだ言って、もみ合い、高値でもみ合い傾向続いて、下がってくるとするなら、まあ、12月年末年始、ソニスーさん最終日に向かって、去年であったり、2018年みたいな、ワンチャン何か起きると、そういった大きな変動が入ってくると思ってるから、そこだけしっかりとケアしていかないといけない状況ではあるんですよね。で、そこの根拠であったりとか、今の状況っていうのをまた見ていこうと思うんだけども、はい。まず見てほしいのが、まあ、今のとりあえず動き、日経平均の動きの中で、重要なのが、やっぱし6月、7月っていうとこですよね。今年の。6月、7月、高値。信用取引で買った人、高値で買った人たちは、半年後の年末年始には売らないといけないんですよ。で、今6月、7月、高値取ってる銘柄で大きく下げていて、まだね、そこまで、ここの高値まで戻ってない銘柄とかっていっぱいあると思うんですよね。で、かける需給の悪い銘柄ってなかなか上値重たくないですか？皆さんの持ってる銘柄の中に覚えあると思うんですよ。日経平均こんなに上がってんのになんでこの銘柄こんなに重たいのかな？それはやっぱし需給が関係してる、信用取引で買ってる人が、まあ、高値掴みしてる人が多いから戻ってきたところで年末近いし投げ売り。まあ、それが出やすいからなんだよね。で、特に出やすいのが、やっぱし12月なわけじゃないですか。
なんでかって、全成上の売りラストだからですよ。損益通算は12月の末までに、受け渡しが年内までに売らないと利益と損失の通算ができないので、なので12月で特にやっぱしそういった税制上の売りが出やすいわけなんですよね。そこに6月7月の高値期日が被るから、やっぱそこに向けてのその投げ売りが出る銘柄はまだまだこれから出てくると思う。なので、そこはね、しっかりと押さえておいてほしい。こんなにうまい相場が続くかなっていうふうに一応思いながらやってるんでね、油断大敵ですよね。はい、そこはね、しっかりと押さえておいてほしいかな。で、特にその、マーケット全体で信用の改ざんがめちゃめちゃ多いんですよ。これも前から言ってることなんだけども、繰り返しになるんだけど、まず見てほしいのが、日常合計の信用倍率ですね。これ、信用評価損益率最新のやつ出たんで、共有しておきます。11月の17日の週。この時にマーケット全体で信用の売りは8517億円入っていました。信用の買いはそれよりも 4.41 倍多い 3兆7561億円ですね。で、信用評価損益率はマイナス 9.05%、マイナス1桁パーセントなんで、まあ回ってるような状態ではある。だけれども、この 3.7 兆円は本当多いんで、信用買いはですね。そこだけは押さえておいてほしい。で、2018年であったりとか、去年とかは、ちなみに年末に暴落してるわけですよ。12月の15日ですね。しかもポイントになってくるのが。これですね。年末年始、12月の15日ぐらいから、一気に日経平均ドーンって下がって YCC の修正とか日銀動いたんでね。日経平均が大きく暴落した。8月、9月高値、10月ボトム、そこから11月相場までは強くて、12月に入ってからちょっと下げ始めて、12月の16日に決定的なダメージがドーンって入って下に下がった。ただし、損益通算終わった後にボトムを取って、そこから倍返しが入ってるんですね。で、2018年も同様の動きが入っていると。過去の経験則なんですね、やっぱしここあたりが。2018年も12月の15日ぐらいから株が急落してるわけでしょ。で、損益通算最終日、まあ、通過した年初ぐらいからドーンって上の方に V 字回復。ここで買ったんだけど、僕も当時ですね、ボロ儲けですね。お客さんめっちゃ喜んでくれた、この時は。はい。で、この年も12月、11月の30日とか、まあ、12月の2日頭ですね。そこまでは上がって強かったんですよね。そこから一気に投げ売り加速なんですよ。なんでなのかっていうと、さっき言った日常合計の信用改ざんが、ものすごい詰まってた、大量に入ってたからですね。3兆円ぐらいだったら、まあ多い水準なんですよ。通常だったら。3兆円ぐらいがめちゃめちゃ多い状況なんですよね。で、今年はやっぱしもうずーっと3兆円超えてるような水準が続いてる中で、例えば去年の推移ですね。ここあたりを見るんですけど、2022年末ですね。はい。売りよりも買いの方が、4倍であったり5倍とか多い状況だったんですよ。3、4、5倍ですね。もうこういった信用改ざんの水準で、年末安っていうのは形成されやすいっていう経験値があって、それが去年も適用されてるんですよ。これもう2018年の時に僕研究してから、はい。認識したんで。この傾向に関しては、日常合計の信用改ざんが、こんだけ大量に入っている状態で年末行くと暴落しやすいんだ。で、去年がそういった状況だったんで、昨年半ばぐらいからもうものすごいやっぱ信用買いが入ってたんですね。3兆円とか。はい。なので、この段半ばぐらいから年末安警戒だよって言ってて、その通りの動きはやっぱし12月末入ったんですよ。去年もこの経験則は、期待値は当てはまってるんですよね。なので、その適用がなされてるんだったら、今年もやっぱし注意しないといけないよね。特に、去年よりも信用改ざんが多いからっていうところで、12月相場、特にその、さっき言った15日、これ何なのかっていうと、ちなみにそのメジャー SQ ですね。SQ 種。要は先物の大量の期日の入れ替えが行われるのが、12月来るんですけど、メジャー SQ 週がね。3、6、9、12がメジャー SQ。で、残りの月がマイナー SQ 週と言われるんだけど、
先物を売って買ってっていう需要が発生するんですよ。一旦売って買ってって入ってくるんですよね。で、その段階で、例のあのサインが点灯すると、してる状態で SQC に突入すると、さっき言ったような、まあ、こういった値動きに発展する可能性があるから、ちょっとそこは注意しておいてほしいかな。ちなみにこの4番と5番に関しては、一応書いてるんだけど、イメージでこういった動きするかもしれないねっていうのを認識しておいてほしいっていう意味合いで書いてます。まあ、ここあたりは完璧に当てはまったんだけどね。で、例のあのサインっていうのは、もちろんビックス指数ですね。ちなみにこれまだ怪しい動きしてません。13.44 なんで。34なんで。これ何なのかっていうと、アメリカの S&P500 のビックス指数、市場の不安心理を表す恐怖指数と言われるものなんですよ。要は、機関投資家がオプションでヘッジをかければかけるほど、ビックスは急騰。要は、その下落に備えるほど、このビックスは上がって、逆に株は急落。ビックス急落、株は急上昇なんですよ。はい。で、すべての起点が、MACD。MACD から来るんですね。うん。日付覚えておいてほしいんだけど、8月の25日デッドクロス形成、9月20日ゴールデンクロス形成、10月の10日。はい。この段階で、デッドクロス形成、10月の19日ゴールデンクロス形成、10月の31日ですね。31日にデッドクロス形成ですね。はい。ビックスの MACD のゴールデンクロス形成が下落のサイン。デッドクロス形成が上昇のサインです。上昇のサインです。で、日経平均の動きと、まあ、連動させると、こんなチャートが出てくると。8月25日、ビックスのマックにデッドクロス形成して上昇。ゴールデンクロス形成した9月20日から急落。デッドクロス上昇。ゴールデンクロス形成下落。で、デッドクロス形成上昇なんですね。はい、この傾向期待値に関しては結構高くても大体8割方当たるんですよ。当てはまるんですよ。ビックスとマックリ、ゴールデンクロス、デッドクロス形成は上昇急落の必須条件になるんで、必ず覚えておいてほしいんだけども、なので今回のこの上下波動に関しては完璧に当て切ってるんですよね。本当かなと思う人がいたら、よかったら過去の動画とか見返してもらったらね、その時に話してるから見ておいてほしいんだけど、僕はやっぱしここあたり買って売って買って売ってとかしてるんですよ。ここでも買ってるからね。だから最大限に今回のこの上昇に関しては乗れてはいるんだけれども、ただしやっぱし需給重たい銘柄ね、なかなか上がんないよねっていう状況が続いてるかな。でさっき言った通り、ビックスのマックDゴールデンクロス形成が下落のサインなんだけど、まだそれが出てないんですよね。逆にビックス指数は下がって 13.4 割っちゃってるんで、なので、機関投資家が何か売り仕掛けてくるような動き方は今のところ出てないんだけど、もし仮に12月にビックスのマックDゴールデンクロス形成して、かつ SQ 週に突入した場合、ゴールデンクロス形成を維持したまんま、その週荒れやすいっていう傾向があるから、そこはね、ちょっとケアしていてほしいかなと思う。去年がね、そうだったんですよ。12月末。ビックスのマックDゴールデンクロス形成したのが12月の6日なんですよね。666。で、この時に日経平均はどういった動きをしたのかっていうと、12月の6日、一旦下がったんだけど、またすぐ上がったんですよ。たださっき、見た通り、この時ってビックスのマックDゴールデンクロス形成は上がったんだけど継続してたんですね。デッドクロス形成して上がってたわけじゃないんですよ。要は騙し上げです。で、そこでビックスのマックDゴールデンクロスを形成したまんま SQ 週に突入して、そこから下にズドンって下がっていくパターン。この期待値ね、一定条件から非常に高く出てくるんで、なのでそういったパターンが来月相場に出てきた場合、要はメジャー SQ 週は警戒してた方がいいよねっていう考え方になる。で、やっぱしその年末商戦に関しても、消費がね、やっぱし渋られるっていうか、まだまだやっぱし物価高いから難しいんじゃないかなっていうふうには思うんだよね。で、今日出ていたニュースとかでも、やっぱりその年収が1500万オーバーの人の消費活動かな、それがどうも抑えられてるみたいなね、ニュースも飛んできてたりするんですよね。アメリカの方でね。
アメリカの方で。その関連記事ちょっと著作権の問題出せないんで口頭で読むんですけど、米国で年末商戦が本格的にスタートするブラックフライデーを前に、世帯収入が年間10万ドル約1500万円を超える消費者層では、支出抑制の動きがあることが明らかになった。リセッション回避で個人消費に大きく依存してきた米国経済にとって懸念材料となると。アメリカ国内のクレジットカード及びデビットカードの取引データを分析するブルームバーグセカンドメジャーによると、ホリデー商戦を控えた3ヶ月間では、アップルやコーズなどアッパーミドル層向け小売り企業群の売上高が過去2年で最大の落ち込みを記録したと、まあ、バラバラバラっていうふうに書いてるんだけですよ。まあ、契約っていうかね、節約志向にちょっと傾いちゃってるっていう状況ですよね。物価高いからね、やっぱしね。なので、やっぱその例年のクリスマスラリーっていう状況じゃないのかなっていうふうには思うんですけどね。日本国内はね、物価上がって、まあ、実質賃金下がってっていう状況ではあるんだけど、やっぱし非じゃないからね。非じゃないからね、アメリカの方。アメリカとか海外はね、物価上昇がね。はい。安いですよ。僕今海外いますけど、日本安い。安い。まだ安い。もうほんと全然物価高、上がってるはいるけれども、海外と比べたら全くと言っていいほど安いですね。今、韓国いますけどね、お隣。はい。まあまあまあ、とりあえずそんな感じですね。あとは、その他のデータとかを見ていくんだけども、まず見ていくのが日経平均の理論値から確認しましょうか。11月の21日時点での日経平均の一株当たり利益は若干上昇 2256.71 円。これかけることの PR15 をしてもらうと、さっき言った抵抗ラインが見えるんですよね。PR15 をかけると33,851円。で、ここのライン抜けると次 PR15.5 倍の34,979円が見えるね。ただし PR16 倍まで行くと天井近辺なんで、ここでは一旦売ってた方がいいよねっていう、いいよっていう、まあそういった状況かな。逆に、まあ今の状況は PR14.5 と PR15 倍のレンジ内での動きっていう状況なんだけどさ。このデータは毎日必ず Excel で作ってください。ちなみに。Excel で作ってください。必ず。指数管理は自分でやった方がいいです。で、この理論値を出すときは、僕は11倍から、16倍のレンジを取ることを推奨します。11、12、13、14、15、16みたいな感じで作ってもらって構わないと思いますよ。僕もその一応そういった風に作ってるんだけど、皆さんに分かりやすいように、まあ、11、14、14.5 とか書いてるから、はい、切りのいい、切り板で、揃えてもらいたいなと思います。これなんでかっていうと、日経平均の過去の値動きは PR11 倍から16倍のレンジ内での動きだからですね。11倍まで下がると買い、16倍まで行くと売り。この傾向が色濃く出てるんですよ。もちろん異常値はあるんだけど、基本的にはコロナ禍。コロナ禍。はい。で、過去ね、これ10月末、9月末とか10月頭ぐらいの日経平均 PR16 倍の水準って33,243円だったんだけど、今36,017円まで上がってるんですよね。で、なんなのかっていうと、日経平均の一株当たり利益が今回の決算で上がってるから、日本の企業は稼いでるからですね。円安の恩恵もあって。はい。輸出関連企業とか特に強い、決算とかね、いろいろ出てたりもすると思うんだけど、で、過去の理論値が、まあ、大体3000円ぐらい、バーンって上がったんで、日経平均が、まあ、すごいね、11月相場上がってきたっていう状況ですよね。ベンチマークですからね、皆さん、この理論値っていうのは、基準値です。基準値が上がれば、日本株も、日経平均も上がりやすいはずじゃないですか。逆に、基準値が下がれば、ベンチマークが、日経平均の割高感が増して、まあ、下落しやすいと。で、今回、この1ヶ月間、数週間の間で、理論値が3000円も大幅に急騰したものだから、で、かつ、ビックス指数も上昇のサインを点灯したものだから、日本株市場は大相場を今月形成してるっていう状況だよね。まあ、当て切ってるからね、今回の流れに関してはね。はい、利益取れてる人も、うちのチャンネルすごい多いんだけど、なので、そういうところも抑えておいてほしい。だからね、ほら、このチャート見てほしいんだけど、PR15 倍のラインっていうのは、ここあたりでは、PR16 倍のラインだったんですよ。33,000ぐらいだったじゃないですか、抵抗ラインが PR16 倍の。で、ここで PR16 倍までタッチしたから、そこは、その後売られたんですよね。だから僕もここも買ってなくて売ってたんだよ。
そういった形でちょっとそのイメージしておいてもらえたらなというふうに思います。あとの、データに関しても見ていくんだけど、日本株の過熱感がね、ちょっと増してきてるんですよね。これ、騰落レシオ。今日時点で、120を超えてるのが3ラインですね。で、騰落レシオ何なのかっていうと、日中値上がり銘柄数と値下がり銘柄数の比率から求められる指標であって、120を超えると過熱気味、80を下回ると売られすぎなんですよ。最も重要な25日はまだ110なんだけど、15、10日、6日、短期の方の過熱感がちょっと増してきてるんだよね。目先過熱感出てきてるよ。うん。で、ちなみに空売り比率に関しては 43.6% から、昨日時点で 42.3% まで上がっていた。まだこれ多い状況ではないんだよね。ただ、直近空売りが増えてるのはわかるじゃないですか。3%、4% ぐらいですね。39.8% から、43.6、42.3 っていう形になってるね。空売りがね、やっぱし目先増えてるのはさっきミスター2勝合計の信用売り算を見ても、明らかであるとは思う。あとは、その、海外投資家、明日なんだよね。これ、めっちゃ気になるデータがあって、海外勢が現金で、これ、現金の投資主体別売買動向、現金ベースのものなんですけど、海外投資家が、先週どんだけ買ってんのか売ってんのか、これめっちゃ重要なんですよ。海外勢、11月の10日の週までに3週連続で買い越し。はい。783億、500億、500億ベース。こんぐらい買って、小幅に買ってるだけなんですよね。で、個人投資家が、上がったんで利益確定に動いて、投資信託、信託銀行って証券事故買ってますよっていう、この状況の中で、海外、日経平均がものすごいバーンって上がったわけでしょ。11月の10日まで。ドーンって上がったじゃないですか。だけど、海外勢買ってないんですよ。じゃあなんで上がってるのか。先物買ってるからなんですよね。仕掛け的な買いが入ってる。そう、1兆円ぐらい買ってるから。昨日の朝のモーニングサテライトでもそのところに関しては言及されてたと思うんですけど、海外勢先物買い、現物、現金ではあんま買ってねえねっていう状況のデータが、ここもと並んでるんですよね。要はその、個人投資家から言うと、現物と信用ですよ。現物は、要は長めに持つでしょ。キャッシュで買った分に関しては。信用取引なんて、レバレッジかけてたりもするから短期じゃないですか。一緒。現金キャッシュで買ってるんだったら少し本気で長めに持とうと思ってるのかなっていうふうに思うんだけど、先物で買ってるってことはこれ短期的にその日経平均上げに来てるのかなって思っちゃうんだよね、どうしても。で、それをさらに根拠づけるデータが明日出てくるかどうかなんですよ。どういった、要はデータが出てくるかどうか。先物じゃなくて現物を大幅に買い越して、今のその11月の22日、今日までに日経平均がもうワンプッシュ入ったっていう形ならば、いいんだけども、例えばその海外勢現金売りで先物買いみたいなデータがまた出てくるようならば、この上昇ちょっと短期的な仕掛け的な、ぶち上げなんじゃないかなって思っちゃうんだよね。で、一つ、先物の買いは、先物絡みで、やっぱメジャー S 吸収とか注意しないといけないわけじゃないですか。来月相場ちょっとそのどうなのかなっていうのが、12月入ってからマーケット崩れないかなっていうのがちょっと心配ではあるかな。11月相場強いっていうのはもう想定している通りなんで、あとはね、12月弱、どんだけその弱含むのか強含むのかっていうところだよね。最後は下げてほしくないけどね。うん。資産増えてるんで、僕も持ってるんで、株であったり、投資信託であったりとか、いろいろ米国株持ってるし、はい。いろいろ持ってるから、上げてほしいんだよね。もし上がるんだったら、ただね、やっぱその、いろんな状況的な証拠であったりとか、データとかも残ってあるから、しっかりと売り上がって、もしもの時のために備えつつ、上値を試していくっていう方が、僕は無難で安牌なのかなと思います。特にラスト1ヶ月ですからね、今年は。ここで無茶して大怪我して、利益が損失に回るっていう事態は絶対回避しなくちゃいけないから、安全運転で残り年内はやっていきましょう、トレード。
はい、そんな感じです。じゃあ、ちなみに今日日経平均の上下に寄与した銘柄がどこだったのか、そこも確認するんだけど、1位ファーストリテイリングですね。1.26%上昇、46円相当押し上げてます、日経平均を。その下に中概、KDDI、TDK、リクルートって続く。で、逆に下がってるのがアドバンテスト。4.33%下落ですね。まあ、NVIDIA が時間外で下がってるってところを受けて、アドバンテスト下がってるかな。で、東京エレクであったり、メルカリ、ソフトバンクグループ。まあ、あとトレンドマイクロ。まあ、ここあたりが下落トップ5です。じゃあ、ここあたりもひっくるめて個別銘柄ごとの動きを見ていくんだけども、とは言っても、全体見て強えなっていう印象だったかな。いや、一部銘柄とか下がってるよ。メルカリとかもほら、やっぱ下がってきてるしね。この前話してたと思うんだけどさ。ニトリはね、まだ円高から円安に若干戻ってんだけど、ニトリのこの上昇も続いてますよね。で、アドバンテスト4.33%。この前 NVIDIA が上がった関係でアドバンテスト上がったりもつれ高してたんですよ。だからそこの値動きにアドバンテストはつれやすしやすい。要は NVIDIA と日経平均、アドバンテストのがちょっとその連動しやすいような動き方になってるかな。そういうところを見て売られている。で、ニデックは、まあ、信用改ざんも多いし、マーケットも今日微妙だったんで0.67%下がりました。半導体もまあ下が、アドバンテスト下がってるとは言ってもよ、他の銘柄は、こじっかりだったんですよね。こじっかりプラスだったんですよね。全部の半導体株が売られてるわけではなかった。で、NVIDIA の決算に関しては申し分ないっすよ。すごい決算飛んでますよ。第4四半期の売上高見通しは約200億ドル、約2兆9700億円と、ブルームバーグが調査したアナリストの平均予想を上回ったが、210億ドルという一部の高い予想に届かなかったため、米国の対中輸出、要はその予想期待が高かったんだよ。とんでもない決算飛んできたんだけど、飛んできたんだけど、市場予想が高すぎて3倍とかやったからね、予想がね。だから、それで一部の予想を超えることが、届くことができなかったんですよね。210億ドルという一部の高い予想に届かなかったと、米国の対中輸出規制などの影響で中国向けの著しい減少を見込むと。で、今年8月から10日の、10月期の第3クォーターの決算は売上高が181億米ドルと3倍以上に増え、一部項目を除く、まあ、EPS、1株当たり利益も4.02ドルと前年同期0.58ドルから、まあ、大幅に急騰してると。まあ、すごいよね。まあ、やっぱその AI だよね。GPU かな。そこのニーズがすごくて引き合いになって出てきて、まあ、ものすごい決算が飛んできたんだけども、それを織り込みつつやっぱし上がってたから、で、時間外で一時大きく下げて、今、1%ぐらい下がってるのかな、時間外取引で。だから今晩の決算で NVIDIA が決算後どういった動きをしてくるかどうかですよね。すごいよ。さすが NVIDIA って感じですよ。さすが NVIDIA って感じですよ。まあまあまあ、それはさておき、主力どころほぼの、もうほとんど全ての、てか8割型、7割8割型の銘柄今日上がってたから強かったよね。自動車関連も若干戻したし、まあ一部銘柄下がってるけど、トヨタとかは最初下げたのか、日産であったりとか、イスズとはね、2%ぐらい上がったと思うんですよね、確かね。まあまあまあ、それはさておき、じゃあその他の指数見ましょう、ドル円。148銭の90銭台ですね。急落は3日待って、3日目4日目に一旦自立反発が入りやすいよっていう動き方かな。急落ここから入ったするなら1、あの1日2日3日4日目に反転上昇でしょ。5日移動平均線までの軌道修正が入っただけです。で、ここの下落のパターンに関しては、僕の動画無料で公開している爆撃戦略を見てたら分かると思うんですよ。どんな動きなのかって。僕の最後、この動画を最後まで見てもらうと、画面に爆撃戦略4というサムネイルのタイトルの、画像が出てくると思うんで、このよ画面に4枚サムネイルがバン出てくると思うんで、そのうち爆撃戦略4という動画よかったら後で見ておいてほしいかな。まあ一旦下げてから切り返す動きですよね。急落3日後に。もう円高終わりなんか。まあ円高
化は進んでほしいかどうかっていうと、投資の面においてはあんま進んでほしくはない。米国は持ってるし、ドル資産持ってるし、やっぱし円高は資産目減りするんでね、円換算での。ただ、今、韓国にいるんで、円高に行ってもらうのはウェルカムでもある。だから、良し悪しなんだよね、僕からするとね。とりあえず。で、要は、ここからが問題なんですよ。いや、ドル円、下がってきてるね。もちろん、これもね、すっごいでかいニュースなんだけど、僕たち投資家からすると、こっちに、やっぱし、焦点を置いてほしい。これね、何なのかっていうと、ドルベースの日経平均ですね。要は、日経平均割ることのドル円。為替の変動リスクを考慮した日経平均。海外投資家が見てる日経平均は、これなんですよ。ビタ止め状態。わかるよね？何を言いたいのかって。ちょっといらないライン消しておくんですけど、ここあたりの。この、上値の抵抗ライン。そこでビタ止め食らってるんですよ。かつピンクのライン。下回っちゃってるんですよ。また今。海外投資家から見ると、今ちょうど分岐点なんですよね。いろんな意味合いで。ここのピンクのラインがちなみに何なのかっていうと、海外投資家が売りに転じたラインです。要はその9月以降、10月以降弱い相場が続いたじゃないですか。9月、10月って形ですね。8月、9月、ここあたりちょっと乱高下したと思うんだけど、海外投資家、6月ぐらいまでバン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 買ってたんですよね。ただ最終、ここのピンクのライン、要はここのボトムラインですね。ここを下回った段階で、海外投資家は大幅な買い越しから大幅な売り越しに転換したんですよ。ここずーっと売ってたんですよ。このピンクのラインタッチしたら売るみたいな。そういった手口が入ってたんだよね。で、200日ラインを下回ったここあたりでは逆に買ってて、ここの段階ですね、この急騰局面では先物中心に大きく買い越し。で、今大きく上昇して、この転換点に当たっている。投資主体別売買動向の海外勢の動きですね。8月の10日以降ですよね。ここあたりから売りに転じてるでしょ。だからここまではさっきのピンクのラインの上で推移してて、ずっと買ってたんだけど、ここから売りに一気に転じてるんですよね。なので、私このピンクのラインと、この上値抵抗ラインの、この黄色のラインの意味合いから言っても、ここを抜けてくると海外投資家また買ってくる可能性があるんですよ、日本株を。ただ、ここを抜けなければ、さっき言ったその12月下落一旦するかもしれないねっていうパターンになるので、今分岐点です。超重要な分岐点です、海外投資家から見ても。しっかりと、ここの、僕たちが見てる日経平均を見るのもいいんだけども、海外勢がやっぱしマーケット、日本株市場は牛耳ってるので、ドル建ての日経平均でこのラインを抜けるか抜けないか必ず見ててほしい。必ず見ててほしい。それが一つポイントですよね。で、あとそのトピックス。今日0.44%上昇かな。僕が持ってるバリュー感も結構上がってたからね。高配当銘柄とか。トピックスも強かった。で、NT 倍率、日経平均とトピックス、ちなみにどっちが強かったの？直近日柄調整入ってるんですよね、これ。日経平均割ることのトピックス。上がると日経平均優勢、下落するとトピックス優勢。イコール上がると日経平均への寄与度の高い銘柄が上がりやすいよね。逆に下がるとトピックスへの寄与度の高い時価総額の大きいバリュー株、高配当株とかが、下がるとパフォーマンスがアウトパフォームしやすいよね、日経平均と比べると。っていうふうに見るんだよね。ちょっと下がってきてるんだよ。トピックス寄りになるかどうかかな。で、あとグロース指数。ここは今日直近急騰してたから、1.4%下げかな。で、日本の10年債利回りは、若干上昇で0.7305%。金利がピークアウトして一旦下がって、調整中ですよね、ここに関してもね。じゃあそこあたりひっくるめて、米国株は昨晩どうだったのかっていうと、NVIDIA 重要な決算イベントが控えてたっていうところもあって、全体的に弱かったかな。ニューヨークダウ62ドル安、S&P500 0.2%下落、ナスダック0.59%下げ、ストックス指数1.92%下落。バンドオフ日柄調整っぽい動きになってるんだよね。で、今年のやっぱし高値近辺で推移してるわけじゃないですか。ソックス指数であったりとか、S&P500 とか。ちょっと揉むよね。年内残り1ヶ月だしっていうところで。ただ
ただし、ビックス指数はまだ怪しい動きしてないんですよ。こっから急落してくるならば、このビックスのマックディゴールデンクロス形成に向かった動きも入るはずなのに、これ今下落基調。比較的安定してるのかな。まあ、底堅い動き続けてるよね。だから下がってもそんな下がってないような、まあ、そういった状況だと思うんだよね、米国株は今。で、セクターローテーション GV バイリスはバリュー株優勢、グロース株優勢かな。アメリカ株は今上がってるんで、この倍率か GV 倍率か。バリュー株よりもグロース株の方が優勢にちょっと動いてる。で、昨日の晩はね、で、個別銘柄見る前にセクター別騰落率、上がってるセクターがヘルスケアセクター、マテリアルセクター、生活必需品、ユーティリティ、ここあたりが上昇。で、逆に下落はインフォメーションテクノロジーセクター、不動産のリアルエステート、コミュニケーション、一般消費財にエネルギーセクターってところが下がってるかな。4セクター上昇で、残りセクター下落。個別銘柄は？中心どころ。アマゾン1.53%下げ。ちょっとバンドオフ日柄調整っぽくなったんだよね。ちょっと微妙な形になってきてる。メッタ。バンドオフ日柄調整でしょ？ NVIDIA は、今1%ぐらい時間外下がってますよね。ちなみにね。テスラ。2.38%上昇。これもう一日見たいかな。もう一日見たいかな。今晩見たい。5日と75日と50日のゴールデンクロス形成が見えてるから、それが入るならもうちょっと上の方に上げてもおかしくないと思うんですよ。ちょっともう一日。アップル。バンドオーク日柄調整で昨日は0.42%下落。アルファベット0.51%上昇。マイクロソフトはバンドオーク日柄調整ですね。で、OpenAI の CEO が、あれでしょ？マイクロソフトの方に入る云々、入社する云々っていうのがなくなったみたいですね。なんか、オープン AI の方に復職するみたいな感じでニュースが飛んでるから、まあ、あんだけね、700人辞める、従業員辞めるかもしれないっていうのが出てきたらね、そりゃね、企業としては死活問題だから、まあ、戻さざるを得ないっていう状況だったのかな。ガーファム結構上げて強いんですけど、ちょっとその調整色が少し出てきてるなっていう感じはするよね。で、ユニティソフトウェアであったり、ドキサイン、ペイパル、ソーライチ、カーニバル、インテル、マイクロンテクノロジー、ジェネラルモーターズ、アドバンストマイクロンデバイスかな？ AMD。まあ、バンド機器柄調整ですね。で、デルタエアラインであったり、台湾セミコンダクター、まあ、バンド機器柄調整。上がってるのはさっき言ったテスラであったり、バイドゥ、トラベラーズ、ベライゾン、マスターカード、コカ・コーラ、ファイザー、バリュー株強いな。さっき GB バイアス上がってるの、バリュー株が全体的に登録してる分では強い。ビザであったり、ターゲットとか上がってるので、全体的に大きなリスクオフになるような動きではなくて、どっちかっていうと、その循環物色入ってるような感じですよね、今ね。強い相場の中で。個別銘柄の動きを見るとですね、全部が全部下がってるっていう状況ではない、とりあえずは。その他の市場見ましょう。香港、ハンセン、小幅に反落。深セン1%を超える下落。上海総合指数も反落ですね。で、欧州市場、ユーロストック50、バンドオーク日柄調整で0.24%小幅安。ドイツ、ダックスも、まあ、若干反落ですね。で、ビットコイン544万まで一旦上昇。リート、日本のリートは上がって、アメリカのリートはもちろん不動産セクター下がったんで下落。ほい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 。WTI 原油はちなみに77.83ドル。まあ、減産の方がちょっと出てるんで、OPEC プラスの方でですね。で、それでちょっとその原油価格が今上がってきちゃってるような状況ですよ。サウジ面白くないからね、この状況からね。で、安定資産である金はどうなの？ 2000ドル超えちゃったね。まだ下がってくるような動きはしてないよね。じゃあ、これは金利が下がっちゃってるからだよね。アメリカの2年債利回り、5年債、10年債、20年債利回り、全体的に低下基調は依然として続いてます。なので、コモディティ、特にね、ゴールドの方にお金が回ってるよ。
ドクターカッパーは、上昇してるんで、リスクオフの動き方はしてません。リスクオフの条件は、毎回言ってる7項目なんでね。安定資産である金であったり、仮想通貨であったりとか、あと債券ですね。それは買われて、有事の円買いが入って、ドクターカッパー、まあ、銅先物価格が下落して、ビックスのマックリゴールデンクロス形成して、株価急落、この7項目で、まあ、リスクオフ相場だよねっていうふうに判断するんだけど、全部当てはまってるっていう状態ではないかな。ドル資産ちなみに低下中、ドルが今買われてる。で、反面買われてるのがユーロですね。欧州の通貨が一番買われてるような状況。で、次、まあ日本みたいな、そういった形かな。なので、現状のマーケットの動き見たんですけど、とりあえず、円高若干一服してからね、148円台の後半まで円安戻ってくれたことはありがたいよね。直近の円高株売りの流れが結構入ってたから、すんなりと。円高行ったら株下がる、円安行ったら株上がるっていう傾向が2日前ぐらいから入ってたんで、昨日、一昨日ぐらいからですね。なので、今週か。なので、円安なんで上がってるよね、日本株っていう状況だとは思う。だけども、今、さっきも言った通り、ドル建ての日経平均、重要局面でございます。ここ抜けるかどうか。需給も悪いんでね。12月相場、いざという時の急落に備えて、異常事態に備えて、事前準備だけは、徹底的にやっていきましょう。全部売る必要はないです。僕も売ってないで持ってるから、長期の資産なんて、そのままほったらかしを、含み益めちゃめちゃ膨らんでるからね。まあ、多少下げたぐらいでは大丈夫だし、下げたら下げたでまた買おうと思ってる。で、年末年始はバーゲンセール、投げ売られてる、来る銘柄がまた出てくると思うから、その銘柄を買うための準備のためにキャッシュポジションも残してるでしょ。準備万端で、もう僕は今12月相場に備えてます。前から言ってる通り、11月半ば以降から僕はもう12月相場に切り替えて、頭の中を。来月に向かっての仕込みであったりとか、まあ来年以降のっていうところを意識しながらやってるんでね。で、損益通算は、まあできるだけ上がってるうちにやってもらった方がいいと思うかな。税制上の売りとかもしあるとするならば。今上がってる、もうちょっと上がるから、12月末ギリギリに損益通算やろう、じゃなくて、計画的に1ヶ月前ぐらいから、順次ね、やってってもらった方がいいと思う。特にもしかすると12月 S 級週あたりで荒れる可能性も否定できないからね。まあ、この予想、最後の予想だけは外れてもらった方が僕的には嬉しいんだけどね。嬉しいんだけど、そっちの方がやっぱしみんな儲かるし、うちのチャンネル見てる人も全体的な利益、勝率が高まるから、そっちの方がありがたいんだけども、ただ、備えあれば憂いなしって言うじゃないですか。うまい言葉作るよね、昔の人は。なので、そこあたり、最後の最後、本当に最後の、この1ヶ月ちょっとで、大ごけすることが、僕はもう、年内最大の罪だと思うんで、こんだけ上がって儲かってる人増えてるんだからね。最後の最後に、全部を台無しにするような、この1年間台無しするような、そういった、いわその取引をしないように、慎重に慎重に、積み重ねていきましょう。それをやってれば、いい年越しできるから。頭の痛い年越し、気分悪くね、年末年始ハッピーニューイヤーするよりもさ、いいじゃないですか。なので、まあ、そこあたり、買い取ってください。なので、また動きあったらすぐに YouTube であったり、X で情報を、最新の情報を配信していくので、最後によかったら皆さん僕のチャンネル登録と、あと Twitter のフォローしとってもらえると嬉しいです。あと、X の方ではより速報を早くね、出しますんで、YouTube よりも。よかったらそっちの方のフォローもよろしくお願いします。というわけで皆さん、今日も一日、お疲れ様でした。撤収！